音楽ユニット、スキマスイッチが14日、愛知県常滑市の愛知スカイエキスポタ目的利用地へ、野外で初の主催フェス、スキマフェス2024を開催し、13日と合わせて4万5000人を動員した。メンバーの大橋拓也、46、和道県東海市出身、時田慎太郎、46、和名古屋市出身。デビューから20年以上を経て地元、愛知を一層熱くした。 ステージは、全力少年、ガラナなどのアップテンポのものから、バラード、奏で、奏でまで緩急のある楽曲でファンを沸かせ、新アルバム、アミューズメンタリーの収録曲も歌い上げた。13日は小田和正、小袋、ジュジュ、スーパービーバー、マキシマム・ザ・ホルモン、ユズが出演。鳥として登場したスキマスイッチの大橋は、本当に夢のようですと感慨深げで、 今日の素晴らしいアーティストの思いも背負って、一生懸命演奏しますので、よろしくお願いします。と挨拶した。あいにく雨も降ったが、なんとかできました。出演してくれたアーティストの皆さんに本当に感謝ですと語り、何よりここに集まってくれた皆さんのおかげで開催することができました。本当にありがとうございました。とファンに何度も感謝を述べた。常田は楽しんでいただけましたか こんなに楽しいんだ。こんなにすごいんだと興奮気味に語った。14日は、生き物がかり、奥田民夫スピッツ、住み東京スカパラダイスオーケストラ、緑黄色社会が出演した。